そうめんが、まず、これの、赤いがに蓋が一番先にで、僕とする場合じゃないの、早飯食ってからないけどね。ベルモントが一番。うわーわわわわわ。あとはラーメン、それから豆を潰すラーメンがノーランのオリドリス、それからこれがずっと前に作っていた小口幼縄とハットウッドのクジラ、真っ赤にもいるカープ小口、これはファイアボックス7で、コーヒーが以上、一応敷物も今日はあるけどいらんでしょう。あとね、朝食ったおにぎりの残りがあるので、おにぎりはイマージェンシーシートに切れ端に入れてみます。以上、こんなことです。これがいいね、これが。杉の切れ端が、ヘビがおらんかな、ヘビが。これだけで十分でしょ。もういっぱい集めれば。これでいい。
泥が、マジか。泥がないやつね。あ、これ。
しまった。おにぎりがあった。おにぎりにしたい。いいや。これですね。よいしょ。帰ります。